はい、皆さんこんにちは。靴磨き芸人奥野と申します。よろしくお願いします。はい、ということで今回の動画なんですけども、今回はですね、前回の動画にてこちら中古で購入したオールデンのローファーの方をご紹介させていただいたんですけども、こちらの靴がですね、ソールを見てみますとこういったですね、レザーソールになっているんですね。で、こちらのレザーソール確かにかっこいいんですけれども、ゴムのソールと比べてね、耐久性が低く削れやすいっていうデメリットがございます。切るところもね、削れやすい場所であるんですけれども、この一番当たるところがね、ゴムでできているので大丈夫だったりするんですけれども、このつま先のところ、ここはですね、非常に削れやすく、特に新品の靴だったりするとソールの返りがついていないので、このつま先の部分がかなり削れやすかったりするんですね。なのでこのつま先部分にはですね、トゥースチールっていう金属の素材をつけて補強したりするんですけれども、これはですね、ソールの一部を削ったりするところから修理屋さんにお願いするっていうのが一般的ではあるんですけれども、今回はですね、それを自分でやってみようということで、削らずにトゥースチールっていうものをつけていきたいと思います。さあ、ということで削らないでトゥースチールをつけると一体どんな感じに仕上がるんでしょうか。早速やっていきましょう。それではやっていきましょう。まあ、やっていくといってもね、削るとかの工程が必要ないので、すごい簡単な手順になっております。トゥースチールはこちら Amazon で1210円で購入できます。で、こちらを開けてみますと、こんな感じでですね、両足分のスチールとネジが入っておりまして、あとはドライバーだけあれば大丈夫、そういったセットになっております。そしたらこのようにですね、つま先の部分にスチールを合わせるんですけれども、普通にぴったり合わせるとね、この両端のところに出し縫いの糸がかかってしまうので、ちょっとずらしてあげてつけてあげましょうか。この辺りであれば出し縫いの糸を切らずにつけることができますね。で、場所が決まったら、あとはネジで留めていくだけでございます。うん、こんな感じですかね。ちょっとこっち側にずれちゃったかな。まあその辺はご愛嬌ということで、反対側もつけていきましょう。はい、ということで両足もしっかりつけることができました。そして、ね、こっちが最初にやった方、こっちが後にやった方なんですけども、やっぱりね、後にやった方が綺麗にできますね。まあ自分でできるっていうね、手軽さと安さっていうのはもちろんあるんですけども、綺麗に仕上げたいって方はね、修理屋さんにお願いするのがいいんじゃないかなというふうに思いました。まあまあ履いてりゃ分かんないですし、これもまあ一つの味として楽しんでいこうかなというふうに思います。そして今回ね、自分でトゥースチールの方つけてみたわけなんですけども、こちらがね、削りやすかったりするのか、歩きづらかったりするのかっていうところはね、今後履いていく中でまた動画にさせていただければなというふうに思いますので、そちらもぜひ楽しみにしていただけたらと思います。さあ、ということで本日もご視聴いただきましてありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。バイバイ。